おはようでやんす。行きますよ。暑いけど。今日は早朝から東京行きの作品の撮影をしてて、で死ぬ時に近所のおんちゃんがなんか桜の太い木があるき撮りに今回ということで、急遽撮影を終わらせてトラックで今おんちゃんのところに撮りに行ってるところですね。そう、ここのね、このさ、何だっけ、花公園、まああったんですよ、これそう、全部嫌いだよね、木が。まあ、そんな話を置いといて、花公園の、花公園をと前通っていくってことですか。手前僕曲がったんですけど、あ、そのまま奥に入っていくんですね。あ、なるほど、わかりました、行きます。はい、お道は間違えてましたね。なんせこれダメだこれ、間違えておりました。いや、これ花公園の奥狭いぞ、確か。大丈夫か。一番やる中で木を切るときが一番ワクワクで、その次がなんか面白い木があるとか、木があるっていうのを見に行くのが、どこにおる、あ、こや、おっちゃんや。あります、これ。ほんまっすか。行ってみましょうか、とりあえず。まあ、自分が行くんだよ。あ、ついていきます。あ、ほんまや、狭い狭いけど、案外トラック行けるみな。僕は行きます。こういう細い道を僕大好きなんですよね。なんかこう、入れるか入れんかを攻めていくって、お、狭っあぶねー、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 あぶねー。さすがの僕も。だってこれめっちゃ狭いで。あ、大丈夫だ。あ、よかった。回せる。ギリギリ来れましたね。いいじゃないかい。このまだ結構遠いですか。いや、ここからね、そう、200か、ここまでが限界かな。これ上行ったら回せます。ここから上は回せんよ。ここが限界かな。運転テクというか、もうこれはそもそも車が入れんレベルで。入ってこれなかったのね。ねえ、ちょっと狭すぎましたね。怖い、無理が気持ちや。特におみかん取る頃になったら、ね、そうですね、毎日ぐらい行ったり来たりするから。置いとくのは必要ないわけか、まあ、管理できるとか。いやね、結局人が来るでしょ、たくさん。あ、花があったら、あ、それでか、交通整理とか、ほら、あ、まあ、それがしんどいき、うん、あ、なるほどね。住民の皆さんにね、迷惑がかかるようになるがですよ。あ、なるほど。車がいっぱい止めるとこもないでしょ。あ、それでか、そうか、見に来るき、もうそれを、うん、もうそもそも切るんか。もうみんな高齢になってしまって。そうですよね、これなかなか草刈りだけでも大変ね。こんなね、広かったら土台広い木あー、そうか。おー、これは太い。
まあ上等な桜ちゃんは。どうかね、どうにかなるかね。あ、なります、なります。使えそうです。はい。そうよ、まずそれよ。もちろん。いや、嬉しいです。こんな大きい。上等。何になるんでしょう。何になるんでしょう、ね、楽しみやね。何になるの。なんか気を眺めながら考えるわけ。そうですね。これをどうしようかって。よかったね、あんた何かになるんやって。あの、使えるもんやったら。ね、せっかくやったらね、そうですよね。使うちゃってもらうたら、木も。で、あの、ほら、シャトルバスなんかも雇って、って言うやろ。結局ね、もうそんなんで、あの、費用がいっぱいいるがですよ。まあ、そうですよね、費用、警備員も雇って。この公園で食べていけるような感じやったら、あ、若い人もね、まあ、そうですよね、やってくれるかもわからんけど、そうね、趣味でやるような感じじゃちょっと、確かに、やっぱりね、無理に鉄道ってとも言えれんしね、うん、難しいところで、まあじゃあ取りに行きます、近いうち、今度。はい、また本来取りに来れそうなかったら、はい、また一歩連絡します。はい。けどあの機械は入らんとかよ。あれはちょっと入らない。だけどもうチェーンソーで短くて人間が持ってるバーにして、もう積み込んで。あのほら下で飲むとか転がるよ。うん、レバーバーに切ったのが。うん。あんなも使えるんやって。そう。はい。でも持って帰持って行ってもらいたい。何ぼでもはい。なんか焼くのもったいない気。なんか使います。使えるもんはちょっと。そう、せっかく焼き。ね、気も喜ぶろき。お願いします。はい、どうもありがとう。いいお話といい出会いがありましたね。暑いね。いや本当にいいわ。なんかあのおばちゃんだな。やっぱめちゃめちゃあの木に対して思い出もあってね。ほんで僕がなんかかっこいいの作りますって言ったらよかったねって言って木に対して言ったり、より一層かっこいいものを作りたいと思ったし、いいな、なんか本当にいいなと思いました。ね、それなんか作るとき取れたらいいですよね、また。おんちゃんもこの帽子かぶっちゃったね。まあここから怒涛の個展が続きますんで、7月、8月頭、9月中旬、10月いっぱいと11月頭、東京、東京、東京、京都、高知、あと年内5回やるんで、ぜひどこかのタイミングであの作品を見に来てくれたらと思います。そんな感じですかね。はい、ありがとうございます。暑いです。